こんにちは。武器屋の店主のフランです。チャッス。私は勇者のユウちゃんだよ。よし、そろそろ私も防具を買うかな。今までずっとニャノの服だけで戦ってきたからな。チャンネル開設から2年半も経っているのに、ずっと布の服とはね。なかなか金がたまらんからな。旅人の服でも買うか。ありがとうございます。武器や防具は持ってるだけじゃダメなんだぜ。ちゃんと装備するんだぞ。そんなテンプレみたいなアドバイスをちゃんとしてくれるんだね。この防具なら少しはマシな防御力になるわね。まあでも、痛恨の一撃を食らったら即死だけどね。異世界では、会心の一撃のような物理法則を無視した攻撃が可能ですが、現実の世界では、物理的に貫通不可能な重装甲を無視してダメージを与えることは無理です。確かにね。第一次大戦以降、戦車などが登場し、装甲を物理的に貫通できるかどうかが、武器の重要な要素になりました。今日は、第二次大戦初期で活躍した重装甲の戦車、マチルダを紹介します。マチルダはイギリスの戦車だね。そうですね。マチルダ戦車は、ガールズ&パンツァーの第1話の冒頭から登場しているので、一般層にもよく知られているのかと思います。マチルダ2、4両が前進中だからな。マチルダは、1938年にイギリス軍の歩兵戦車として完成しました。非常に重装甲の戦車で、敵対していたドイツ軍の初期の戦車砲で倒すのは困難でした。ワールドウォー2の初期、1940年のナチスドイツのフランス侵攻の戦いから投入されていました。重装甲が売りの戦車ってわけか。そうね。マチルダには、マチルダ1とマチルダ2があります。名前の通り、マチルダ2は、マチルダ1の後継です。マチルダ1は早々に引退しますが、マチルダ2は終戦まで使用されることとなりました。なるほど、活躍できた戦車ってわけだね。初期は非常に活躍しました。初期は、ですか。今回は、マチルダ1、マチルダ2、両方を解説していきます。マチルダは、歩兵戦車という種類の戦車です。まずはこれについて説明していきます。歩兵戦車は、歩兵用の戦車ってことか？歩兵を支援するための目的として開発されたのが、歩兵戦車です。歩兵戦車の概念は、第一次大戦が終わった後、イギリスとフランスで誕生しました。歩兵戦車は、イギリスとフランスで生まれたの。そうよ。歩兵戦車は、イギリスとフランスだけに存在し、他の国にはない独自の種類です。第一次大戦後、イギリスとフランスで戦車の技術や戦術開発が進み、その試行錯誤の中で生まれたのが歩兵戦車でした。ふーむ、英仏独自の種類の戦車か。歩兵戦車は、中戦車から派生しました。イギリスの中戦車は、速度に特化した巡航戦車と、重装甲に特化した歩兵戦車に分かれたのです。ただの中戦車じゃダメだったのか。イギリスではそういう結論に至りました。第一次大戦が終わった後、今後、どのような戦闘が発生するのか？その戦いを想定した時、どのように戦える戦車が必要なのか？それを追求した結果、たどり着いたのが、歩兵戦車という概念です。未来の戦いを予想して作った戦車ってこと？そういうことね。イギリスやフランスの軍隊では、第一次大戦の塹壕戦というトラウマが思考を支配していました。塹壕戦は、ヨーロッパの軍隊にトラウマを植え付けた過酷な戦いでした。確かにな。まともに食い物も配給されんしな。イギリスやフランスの歩兵戦車は、塹壕戦を想定し、塹壕陣地を突破するための目的として完成したのです。そういうことか。じゃあ、歩兵戦車は、敵の塹壕とか有刺鉄線とかを正面から突破できるような戦車に仕上がったわけだ。そうです。塹壕戦は、歩兵と戦車が連携して攻略するのがセオリーでした。歩兵戦車は足が遅く、重装甲で、敵の攻撃を気にせずに、有刺鉄線やトラップを除去することを想定しています。戦車の足が速いと、歩兵が置いていかれてしまうので、遅い方がいいのです。歩兵戦車の速度はどのくらいなんだ？歩兵戦車の速度は、舗装された道路で、時速20から25キロ、荒れ地で時速10キロから15キロです。そのくらいの速度か。歩兵が突撃するための突入経路を確保するのが、歩兵戦車の最大の目的ですね。歩兵を助けるための戦車ってわけだな。そうなると、歩兵戦車って、ワールドウォー1のマーク4の強化版みたいに思えるね。まさにそんな感じの戦車です。塹壕戦で活躍できる性能を目指して設計されたのが、マチルダです。なるほど。歩兵戦車は、塹壕戦を想定した重装甲の戦車だったんだ。
歩兵戦車は、塹壕戦を想定しつつ、また、歩兵の支援を行うことに重点を置いた戦車です。戦車と戦うことは、そこまで想定していなかったため、これが後々、戦車戦で不利になります。なるほど、戦車戦には向いてないってことか。最初に作られたマチルダ1は、1935年に設計が始まります。1930年代初頭、イギリスは、ベッカース中戦車という戦車を保有していました。しかしこんなのは時代遅れだとして、次期主力戦車の開発に取り掛かります。それが歩兵戦車のマチルダです。1935年ってことは、大戦の直前くらいにはなるんだね。そうね。ベッカース中戦車から派生して、歩兵戦車と巡航戦車が誕生することとなります。ワールドウォー1が終わってから20年近く経過していますが、塹壕戦のトラウマにとらわれたまま、戦車の開発が進みました。まあでも、どんな戦いになるかなんて予測するのも難しいよね。そうですね。イギリスだけでなく、どこの国も試行錯誤していた感じになります。実際に戦ってみないと、どういう戦車が強いのかわからんって感じだね。そんなところです。実は、イギリスの歩兵戦車の設計は、2パターン用意されていました。機関銃だけを装備した小型戦車と、警砲を装備した大型戦車の2種類です。小型のものがマチルダ1、大型のものがマチルダ2です。歩兵戦車の中で、さらに細分化されていたのか。そういうことね。マチルダ1の設計が最初に始まり、その2年後に、マチルダ2の設計が始まります。そういう流れか。まずはマチルダ1から説明していきます。最初に完成したマチルダ1は、2人乗りの戦車です。重さは11トンで、軽戦車並みの重さですね。軽すぎないか？こんなんで大丈夫なのか？こう見えて装甲は厚く、最も厚いところで60ミリもありました。60ミリという厚さは、アメリカの M4 シャーマンの装甲に匹敵する厚さです。おう、重装甲に偽りなしってわけか。しかし、履帯周りの防御が脆弱でした。ここを狙われてしまうと、走行不能になってしまいます。確かになんか、スカスカだな。武器も、ベッカースマシンガン1丁を装備するのみで、火力は貧弱です。完全に、対歩兵戦闘しか想定していない作りです。こんなんで活躍できるのか？あまり活躍できませんでした。二人乗りなので、車長が、運転手への指示、マシンガンの操作、通信をやらねばなりません。忙しすぎる。また、この写真のように、運転手のハッチを開くと、砲塔を正面に向けることができません。マシンガンとハッチが干渉して、ぶつかってしまうんですね。なんだこりゃ。これはかなり紅茶の香りが漂う戦車じゃないですか。非常に荒の目立つ戦車ですが、車体と砲塔はとても頑丈にできていました。そのため、1940年のドイツのフランス侵攻の戦いでは、盾となって一時的に活躍できたのです。一時的ですか？そうです。やはり露出した履帯が貧弱すぎるのと、火力不足が目立ちました。車体の装甲は厚いですが、ドイツ軍の用意したアハトアハタの前では全くの役立たずです。フランス侵攻の戦いで脆弱すぎると判断され、即引退となります。これはやむを得ないね。マチルダ1の生産数は140両でかなり少ないです。後から開発されたマチルダ2の方が優れていたので、こちらが優先して生産されていきます。マチルダ2も大戦の開始前に完成しており、1937年に設計が始まっています。フランス侵攻の戦いにも間に合い、その時は少数が生産されて実戦配備されました。ふむふむ。こいつはどんな戦車なの？マチルダ2は4人乗りで、重さは約25トン、マチルダ1の倍以上の重さがあります。マチルダ1に比べたら、随分と大型の戦車になるんだね。乗員も4人いるから、操縦は楽そうだ。そうね。車長、砲撃手、装填手、操縦手の4人で操作します。マチルダ1に比べて、だいぶ負担が減ったと思います。こいつはいい。マチルダ2の速度は、舗装された道で最高時速24キロ、荒れ地で14キロほどでした。やはり、歩兵と共に進軍することを想定しているので、足は遅いです。なるほどね。マチルダには、40ミリ口径の二ボンド砲が搭載されていました。二ボンド砲は、イギリス軍初期の主力対戦車砲で、1942年頃まで使用されています。この武器は強いのか？並みですね。鉄鋼弾を使った場合、貫通力は100メートルの距離で70ミリ程度です。
ドイツの3号や初期型の4号であれば通用しますが、4号の後期型や中戦車には通用しません。マチルダの火力は高くないってこと？マチルダの火力は高くありません。40ミリ2ポンド砲は対戦開始後間もなく火力不足が指摘されています。ドイツ戦車の装甲の進化に追いつけなくなったのです。すぐに通用しなくなったわけか。そういうことね。また、40ミリ砲を戦車砲として使う場合、もう一つ弱点がありました。HE 弾が使用不能で、AP 弾しか使えないという弱点です。HE 弾とは、攻撃範囲が広い榴弾のことで、AP 弾は鉄鋼弾のことです。砲弾の選択肢も少ないんだね。イギリス軍では、40ミリ砲の後継となる強力な57ミリ6ポンド砲が開発されていましたが、マチルダに搭載されることはありませんでした。ですので、マチルダは火力が低いです。戦車戦に対応できる性能ではなかったということか。とは言っても、マチルダ2の重装甲は非常に頼りになりました。装甲について見ていきます。マチルダ2は見た目通り、非常に重装甲な作りになっております。離体や天輪も防御されており、マチルダ1とは違います。とても硬そうな戦車だよ。パッと見の外見、露出している部分は70ミリ以上の厚さで、とても防御に優れています。70ミリってのは安心できる厚さなのか？かなり安心できます。マチルダは、1940年当時の戦車としては、チート的な装甲を持っていました。1943年に登場するドイツの新型戦車、パンターに近い装甲を持っており、対戦末期でも通用するほどの重装甲です。そんなに強力な装甲だったんだ。アメリカ軍の主力、M4 シャーマンよりも厚い装甲を持っているのです。70ミリの装甲は37ミリ砲でも通用しません。37ミリ砲は1940年当時、ドイツ軍の標準的な対戦車砲です。ってことは、ドイツの攻撃が通用しないということか。そういうことね。37ミリ砲では、100メートルまで接近しても、マチルダ2を破壊することはできないのです。硬すぎる。比較的装甲が薄いのが、車体の底と天輪を守る装甲ですね。底部分はともかく、天輪を守る装甲は25ミリでした。37ミリ砲を使えば、装甲不能まではなんとか持っていけると思いますが、撃破は無理ですね。正面から倒すのはまず不可能ってわけだ。そういうことです。1940年のフランス侵攻時、ドイツ軍の武器でマチルダ2を倒せたのは、アハトアハトと105ミリ榴弾砲だけでした。アハトアハトはドイツの必殺兵器だ。さすがに必殺兵器の前ではマチルダの装甲も役に立たんのか。全く役に立ちません。アハトアハトは2キロの距離で100ミリ近い装甲を貫通します。強すぎる。フランス侵攻で戦車部隊を指揮したドイツのロンメル将軍はマチルダが倒せないことを見て取れた。急遽アハトアハトを持ち込んでマチルダの撃破に当たらせました。この武器はマチルダにとって天敵となります。マチルダキラーのアハトアハトだ。ただフランス侵攻時に投入されたマチルダの数は少なく、23両ということです。めっちゃ少ないな。マチルダが活躍したのが北アフリカ戦線です。非常に活躍したことから、砂漠の女王と呼ばれるようになります。そんなに活躍したの？活躍しました。北アフリカ戦線は、イギリス連合軍とイタリアの戦いに端を発します。イタリアが、北アフリカでの支配を強めており、イギリス軍がそれに反抗して戦いとなりました。イタリアとの戦いか。察しがつく方もいらっしゃるかもしれませんが、イタリア軍の主力は豆戦車です。カルロベローチェってやつだな。走り回るだけの豆で、マチルダ2を倒せるのか？全く倒せません。マチルダは完全無双状態で、イタリア軍はボロ負けです。なんということだ。この戦いは、ムッソリーニがスエズ運河を取ろうとして、エジプトにちょっかいをかけたのがきっかけです。これによって、イギリス軍とガチで戦うこととなり、マチルダがアフリカ戦線に投入されます。なんで豆戦車しかないのに戦いを挑んだのだ。豆戦車以外にも、M13 という新型の中戦車も少しだけありました。しかし M13 の手法は、イギリスの2ポンド砲と同程度の貫通力で、重装甲のマチルダには効果がありません。戦力がなさすぎる。戦力不足はイタリア軍内でも認識されており、ムッソリーニの意見に反対したのですが、ムッソリーニは、大丈夫だ、問題ない、と言って、進軍を命令したのです。結果的に返り討ちにあったわけか。
マチルダの砂漠の女王の異名は、主にイタリア軍を蹂躙したことによって獲得しました。しかし、窮地に陥ったイタリア軍は、ドイツに助けを求めます。ここに現れたのが、フランス侵攻で戦車部隊を指揮したロンメル将軍です。彼は、マチルダキラーのアハトアハタと共にやってきます。ついに現れちゃったか。1941年の2月過ぎ、ロンメルとドイツ軍が北アフリカに到着します。この時のドイツ軍主力の戦車は3号や4号でした。相変わらず、ドイツの戦車砲ではマチルダに対して効果は薄いです。ふむふむ、やはりマチルダの装甲は伊達じゃないってわけだな。そうね。しかし、天敵のアハトアハトがいます。アハトアハトは無双します。1日で60両を超えるマチルダがアハトアハトに撃破されてしまうような日もありました。砂漠の女王もアハトアハトの前ではどうしようもなかったんだな。そういうことね。しかし、アハトアハトにさえ気をつければ、他の武器でやられることは少なく、頼りになる戦車でした。さすが女王。ただ、マチルダ2の 40mm ニポント砲は火力が低く、ドイツの改良型4号戦車が登場してくると通用しなくなったのです。この火力不足から、マチルダは現役引退を余儀なくされました。マチルダって火力理由で引退になったのか。そうよ。その後は、バレンタインという火力を高めた歩兵戦車が登場し、マチルダの代替となります。1941年6月以降、北アフリカにはバレンタインが供給されるようになったのです。ってことは、1941年には、マチルダは引退してしまうわけか。そういうことになりますね。マチルダは、重装甲が特徴の戦車でした。しかし、設計思想が旧時代のものだったため、活躍は限定的だったのです。第二次大戦は、第一次大戦の時のような、激しい塹壕戦になるのではないかと懸念していましたが、そうはならず、戦車戦という新たなバトルが展開されるようになったのです。激しい戦車戦に発展するとは、イギリス軍も想定できなかったんだね。そうね。マチルダは、戦車戦についていくことができなくなったのです。その後は、地雷撤去仕様に改造されるなどして、裏方を務める形になります。砂漠の女王ともあろうものが地雷撤去とは。でもある意味、歩兵戦車の本来の役割である歩兵の支援、トラップ除去に尽力するわけか。そういうことですね。装甲は高いので、トラップ除去車として活躍できたのではないかと思います。武器屋のお姉さん。マチルダって重装甲だったけど、火力は大したことなかったんだね。そうね。マチルダはあくまで歩兵戦車であって、戦車戦を想定した設計ではなかったのです。マチルダより後の歩兵戦車は、火力アップさせて、戦車戦にも対応可能となりましたが、速度の遅さだけは改善されず、終戦まで鈍速でした。高速戦闘にはついていけずじまいってことか。そのため、イギリスの戦車部隊は、アメリカの M4 シャーマンが主力になっていきます。米国面に染まっていくの？染まっていきます。M4 については、また別の回で解説していきます。というわけで、ご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。面白かったらチャンネル登録してくださいね。よろしく頼むよ。